どうも、赤ショップです。今回はですね、最近作った国産グッピーがメインの水槽を紹介したいと思います。国産グッピーとこのクムシリーズ、最近 ADA から出たクムシリーズの砂をですね、水の中に入れるとどんな感じになるのかっていう展示を兼ねてる、コーナーになります。こちらずらーっとですね、後ろ並んでおります。これすべてADA から出てるドゥーアですね。ドゥーアのネオクラスエア、20ワイド、20ディープ、20のハイが、30かな、30ですね。20、20、30の水槽を、12本ですね置いております。まあ、そして掛け式フィルター、これは後ろはジェックスのやつですね。掛け式フィルタースリムを使っております。はい、上の方はですね、まだ何も入ってなくて、もう今ちょっと作ったばっかりです。今週作ったばっかり、今週というかもう昨日ですね、昨日作ったばっかりなんでまだ何も入っておりません。下の方はもう国産グッピー入れております。はい、で一個一個紹介していきたいと思いますね。はい、こちらはですね、フラットリバーグラベル S、グラベルだと ADA のやつ出てるんですけど、こっちはですね平べったいんですよね。この中に入っております。水の中に入れるとこんな感じで、結構ねすごく綺麗なんですよね。平べったいからですね、ゴツゴツ感がちょっと 見えなくて、割と砂みたいな扱いでいいんじゃないかなと思う砂利です。こんな感じで角がね角張ってないし、平べったい分グッピーとかね、ヒレとか傷つけにくいんで、砂利系これ割とおすすめです。そして水槽にもね傷がつきにくいのがいいですね。はい、次いきます。はい、こちらの水槽はアイボリーサンド S ですね。こんな感じです。これめっちゃ綺麗です。コリドラスなんかいいんじゃないかなと思います。すごく明るい茶色、茶色の中でも明るくて、白が半分ぐらい混じってるかなっていう色ですね。まあ、パッケージだとねこんな感じで見える、暗く見えるんですけど、実際にはめっちゃ明るいです。ライトも普通の白 の弱いライト使ってて、この色なんで、もっと綺麗なやつを使えばもっと綺麗ですね。はい、次ブルックサンド、これです。ブルックサンドはこれめちゃくちゃ一番細かいです。クムシリーズの中で一番細かい砂ですね。そしてちょっとね比重が軽い、まあ、細かい分軽いんで、下を蹴るような水流ですね、そういうのは避けた方がいいですね。柔らかい水流だとこんな風に問題ないです。でまあ、ちょっと待てば、2秒ぐらい待てばすぐ下に落ちるんで、沈下するんで、上に残ってる分はもう塵なんでね、水替えの時は捨ててくださいね。こんな感じ。パッケージだとね、暗い感じで、ちょっとね、なんか泥感があるんですけれども、実際入れると結構品のある暗さ、苔が目立たないっていうのがいいですね。で、どのコリドラスも口から入れてエラから出すっていう行動をふわっと見れますね。これピクミン系のコリドラスとかもいいかもしれないですね、この砂。ただ比重が砂の細かい分軽いっていうのだけ気をつけてください。はい、次こちらブロンドサンド S です。ブロンドサンド S はこんな感じ、ちょっとアイボリーサンドに似てるんですけれども、それよりも茶色みがちょっと強いかなって感じのやつですね。ただ明るさ的にはこっちの方が若干やっぱ茶色分強い分若干だけ暗めになります。ただ落ち着いた砂です。黒い粒もねアイボリーよりも多いですね、この黒粒で、結晶系の砂になります。でパッケージだとこんな感じ、明るさが分かりにくいですよね。これめっちゃ明るいんで、これもいいですね。はい、次行きます。はい、これがブロンドサンドですね。 S よりも1個上のサイズになります。これはこちらです。S よりも2回りか3回りか大きいですね。 2、3倍の大きさになります。まあ、ここ2つ比べるとこんな感じです。全然違いますよね。これもいい、この大きさでもいいですね。まあ、水草水槽とかの手前とかにも引いたりするようなやつにこのサイズがいいかもしれないですね。パッケージだとこんな感じです。
パッケージでも差は分かりやすいですね。で、一箇所だけちょっとフムのシリーズって10種類しか砂がなくて、10種類とさっきの砂利ですね、砂利は1種類だけなんで1個余ったんで、こちら純から出てる、ガーネットサンドです。めっちゃ綺麗です。こんなガーネットストーンってやつですね。それが砂の量の細かいやつになっております。これは比重が宝石で、比重がすごく一粒一粒重たいんで、肉食魚とかで蹴っ飛ばすような魚とかに使われることが多いですね。まあ、もちろんコリトラスなんかも大丈夫です。まあ、傷はねそんなにつきにくいんですよね。角が丸まってるし、そこまで角張ってザラザラではないんで、そんなに傷はつかないです。ただしツルツルしてるんで、バクテリアがちょっとつきにくいっていうのが難点ですね。これでこんな感じ、ワインレッドって感じですね。はい、次行きます。あ、ちなみに、あ、これ忘れてた、こちら商品はこちらです。はい、こちら、はい、次行きます。はい、バニラサンド、バニラサンド気になりますよね。はい、ちょっと白系の結晶砂となっております。こんな感じですね。ハブロースとか、あの今ボロラスウルフタルモイデスが入ってるんですけど、それと大きさ比べると割と細かいですね。これも結構本当にバニラアイスのような感じですよね。バニラアイス、ブラックペッパー入れた感じの、本当にそんな感じ、名前の感じの砂です。パッケージ見るとすごい分かりやすいですね。こんな感じです。はい、これもいいですね。はい、次アイボリーサンド、先ほどアイボリーサンドの S を紹介しました。次はねちょっと大きめのサイズになります。こんな感じです。品のある砂利になり、砂利砂ですねになっております。 S に比べると2倍ぐらいの大きさですかね。こんな感じです。すごく品がありますね。結構ね粒もねしっかり揃ってて綺麗です。大きいやつがあったり小さいやつがあったりするわけじゃなくて、本当に揃ってるんで、これは本当に綺麗ですね。はい、次この真っ白なやつですね。ブランコサンドです。こんな白いやつ、はい、白砂ですね。まあ、白砂はちょっと気をつけるのは、苔が、ね、めちゃくちゃ出るような水槽だと汚く見えるんで、その辺を気をつけるように、表面はすぐ毎日ひっくり返すようにした方がいいですね。その時にですね、サンドフラッターなんかあるといいですよね。うちこれ用意し、ここに用意してるんですけど、サンドフラッターでいつでも鳴らせるようにここに置いております。はい、これブランコサンド、まあ、白の明るさが、明るいやつが良ければおすすめのやつですね。ただし真っ白白すぎて写真とか色飛びします。気をつけてください。パッケージはこんな感じです。はい、次、こちら結構人気ですね、ローズグラベル、こんな感じです。なんか宝石のようなちょっとオレンジっぽいようなやつ、赤オレンジって感じですかね。ちょっとね携帯で撮ってると色がちょっと色が、あ、これこの色です。この色がローズグラベルですね。ちょっと角度によって色飛びがあるんで、これ明るくていいですね。明るい水槽にしたい方はこちらおすすめです。あとこんな感じになってる、粒も揃っております。さすが ABS、 粒揃えるのは大事ですね。はい、次はですねこれメイズグラベル、これねすごくおすすめです。ちょっと珍しいんですよね、この黄色っぽい、黄色茶色したような砂利砂ですね。これすごくおすすめ。他になんかちょっとかぶるような商品がないんで、これは何色でも合うんじゃないのかな。赤でも黒でも魚合いますね。まあ、合わないような魚って言ったら地味な魚は合わないかもしれないですね。透明度の高いやつとかですね、透明な魚ですね、そういうのはちょっと合わないかもしれないです。下のやつが そこまで派手じゃないんで、まあ、シンプルにこういうやつとかも合うし、白でも合いますね。あ、黒なんかめちゃくちゃ合うかもしれないですね。これおすすめです。まあ、どれもおすすめですね。はい、次最後、ベーゼルグラベル S ですね。
これで結構注目度の皆さん注目度の高い、砂利です。砂利、細かい砂利になります。今ちょっとこの水槽ね、少しくすりが入ってるんで基板で見えにくいんですけど、こんな感じ。もう今見えてるやつよりもうちょっと明るいと思ってもらった方がいいですね。これすごくね、ワイルド感が出ますんで、ちょっと大きめの魚にすごく合います。例えばまあプレコとかなんかいいかもしれないですね。かっこいいかもしれないです、これ。ただし角張ってるのが多いんで、怪我しやすいようなコイガラスとかその辺にはおすすめはできないかなっていう砂利になります。はい、パッケージでもこんな感じ、パッケージからでも良さが伝わってくるような砂利ですね。はい、今回はこちらの紹介となりました。以上となります。チャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。質問があればいつでも受け付けてますので、気軽に、ご質問くださいね。はい、それではよろしくお願いいたします。